明日全員で帰ってくんぞ。行こうか。
なたに尊き先代からの魂を引き継いでおります。長きにわたりありがとうございました。最後の大沢町の最高の抜けを皆さんに披露して帰りたいと思います。かわいいよかわいいよ。Yeah!